気化神殿のようですな。敵に囲まれているぞ。バカな奴らだ。まんまと罠にはまりおったか。もう諦めたらどうだ。お前もナーギャのようになりたいのか。ナーギャ？あんなもの代わりはいくらでもおるわ。そこいらにいる人間に私の術をかけるだけで良いのだからな。そういえばダルシス帝国のディゴスという男にラングリッサを強奪させたこともあったな。自分が操られていることに気づきもしないとは愉快な話だな。あなたのために今まで何人の人々が苦しんできたと思ってるの。ほざくがいい。ではさらばだ諸君。急ぐぞ。奴に呪文を唱えさせるな。闇を照らす聖なる力よ。これでもを彼方へ運びたまえ。かの者に風のごとき軽さを。死んでもらおう。小賢しい。通してもらうぞ。腕を鈍らせるわけに。
の野郎。仕方ない。望み通り殺してあげます。訓練の成果が出た。愚か者どもめ、我が手の中で死ぬまで踊り続けるがいい。天空を巡る星々、我が敵を撃て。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 私の手で永遠の眠りを与えてあげましょう。我が敵を撃て。我が敵を撃て。我が敵を撃て。その姿を現せ。
負けるものか。畳みかける。はっやってやっ。力が湧いてくるようだ。食らえ。思い通りにはさせない。はあ。えっ